Hey, you mind showing Ed to the audio booth? He's got a recording session. Thanks, babe. お豆腐の美味しさとはあなたにとって何ですか？食感ですかね。それぞれの料理に合った。お好みの食感、生きてます。日の市豆腐、美味しいお豆腐、食べてますか？ Believe in your future. We're having financial difficulties and I want to know if there is anything that you see that's good for us. The first card I pull up, Mama, is your Wheel of Fortune. There's, yeah, there's nothing but money coming there, all right?Good. October is going to be a very big month for you. I know that seems far off, but no, that seems... when he's supposed to retire. Yeah. Oh, my God. Will the luck of the Wheel of Fortune card come up in your reading? Call 1-800-453-8112. マラソンの高橋尚子選手が所属先の積水化学以外では4社目となるアシックスと契約を結びました。高橋選手はシドニーオリンピックで使用したシューズメーカーアシックスとグローバルパートナーシップ契約を結んだことを発表。初めて広告での世界進出を果たすこととなりました。今後はアシックスとがっちりタッグを組んで次の目標、世界最高記録を目指します。自分の体全部がこう安心して任せてもらえるっていうのがすごく今嬉しい気持ちでいっぱいです。陸上のプロとして頑張っていきたいなと思います。続いてはいよいよ10日目を迎えました大相撲夏場所です。全勝の横綱貴乃花を1敗で追う大関千代大会は角番脱出に王手をかけた大関雅山と対戦。立ち合い激しい突きで前に出た千代大会は雅山のいなしにも慌てることなく攻め続けて最後は引き落とし、大関対決を制して1敗を守りました。一方横綱貴乃花は颯海の左上手を引くと一気の寄り切り、全く危なげない相撲でただ一人全勝を守っています。それではエクストラスポルトです。男子ゴルフの最新世界ランクが発表され、伊沢美選手が38位から33位に浮上しました。これにより伊沢選手は6月に行われる全米オープン出場をほぼ確実にしています。この番組は三菱自動車の提供でお送りしました。ガッツフジテレビ。これで FCI の放送を終了します。次の放送は明日朝のニュースエクスプレス FCI です。どうぞお見逃しなく。Attention inventors, have a great idea or invention? Then you need Inventech, the launchpad for new ideas. Only Inventech. エクスポズ戦に7番センターで先発出場したメッツ新庄。第一打席にフォアボールを選んで迎えた4回の第二打席、ツーナッシングと追い込まれながらもピッチャー返しのセンター前ヒットを放ちます。第3打席はライトフライに倒れましたが、先頭打者として回ってきた9回の第4打席にもレフト前にヒットを放ち、今日は3打数2安打、打率を4月15日以来の3割台に乗せる3割9厘に上げました。ツインズ戦に出場したマリナーズのイチロー、3打席ノーヒットで迎えた6回の第4打席に2番手ピッチャーのウェルズからショートへの内野安打を放ちます。これで今シーズンの内野安打は18本目となりました。9回にはワンアウト二塁三塁のチャンスできっちりと犠牲フライを上げて打点1をマークしましたが、この日は5打数1安打に終わり、打率を3割6分1厘に下げました。ジャイアンツのボンズがダイヤモンドバックス戦の9回第5打席に左中間スタンドへ24号ホームランを放ち、6試合で9本のナ・リーグ新記録をマークしました。ね、ボンズもすごいですけど新庄もいいですね。3割9厘まで来ましたもんね、はい、2本目のレフト前なんてのは、完全にボール球ですからね、でも調子がいい時ってのはあの辺はもう新庄選手全部ストライクですから、はい、エクストラスポルトです。タイガー・ウッズを超える逸材と言われるアメリカの高校2年生16歳のタイ・トライオン選手が明日から始まるダイヤモンドカップトーナメントを前に記者会見を行いました。3月のホンダクラシックでは PGA ツアー史上2番目の若さとなる16歳9ヶ月で予選を突破。
タイガー・ウッズでさえ19歳までかかった予選突破を2年以上若くして成し遂げた逸材がダイヤモンドカップトーナメントでベールを脱ぎます。 The course, I really like the course. Very tough and very tight and narrow. And reminds me of some courses back home. So I'm really excited to be here. 大相撲夏場所11日目の模様です。優勝へ向け1敗を守りたい千代大会は出島との大関対決。千代大会は立ち合いで上手を狙いますが出島の強烈な押しに後退。しかしうまく右へ回り込むと最後は落ち着いて押し出し1敗をキープしました。10連勝の横綱貴乃花は栃栄との対戦。貴乃花は左を差し右を下手から上手に持ち替えると難なく寄り切り11連勝。横綱の強さを見せつけました。中入り後の主な勝敗です。横綱武蔵丸は貴乃波を寄り切って9勝目、大関雅山は大鵬を下手投げで破り角番を脱出しました。小結び同士の一番は琴美月が朝青龍を寄り切り7勝目を挙げています。東アジア大会5日目、水泳男子3メートル板飛び込みで寺内健が金メダルを獲得しました。今日行われた J26 試合の結果です。京都パープルサンガは4連勝、得失点差で首位に躍り出ました。2位のベガルタ仙台は延長の末2対1でヴァンフォーレ甲府を下しています。明日のスポルトです。日本への帰化を申請したアレックス選手、迷いの中彼を決断させたものとは。30年前ブラジルから初めて帰化したネルソン吉村、時代を超えた2人の苦悩に迫ります。今日ご紹介したバンダレーシューバ選手、はい、すごい強烈なキャラですけども、ね、はい、あの日本女性が大好きなんですけど、あ、そうなんですか。今回ですね、日本に永住する際のパートナーを見つけたいと。はい、いかがでしょう。ちょっとどうしましょう。見てますか、塩選手。この番組は三菱自動車の提供でお送りしました。肌の露出が多くなる時期だから、 S6 月号は話題のウォーキングダイエット、読者も大成功。別冊付録付き栗原はるみ素敵レシピ。ガッチャガッチャフジテレビ。これで FCI の放送を終了します。次の放送は明日朝のニュースエクスプレス FCI です。どうぞお見逃しなく。